どうも、中本と申します。はい、今日はですね、ちょっと急遽撮ってます。今六本木にいます。はい、六本木ヒルズの近くなんですけど、昨日母の日だったんですよ。で、ちょっとなんかしてあげなきゃなと思うことで、まあ僕なりのなんかしてあげるということでプレゼントをあげようと思ってます。はい、母の日といってもちょっと僕なりのプレゼントとなると服関係だなと、アパレル関係だなとなるので、アパレル関係でも何がいいかなってところで、ちょっとね、母親と、お揃いの T シャツを買ってみようかなと思います。絶対に嫌がると思うんですけど、まあ僕と別に、お揃いじゃなくても着ていただければ嬉しいなということで、ちょっとね、今から六本木ヒルズのエストネーションさんにそのね、ちょっと気になるアイテムがあるので、それを買ってきて、ちょっと母の日でお母さんにプレゼントするところまでこの画角に収めていけたらと思います。はい、じゃあちょっとね、行ってこようと思います。おい、では買ってきました。できたのはこちら、はい、コムデギャルソンさんですね。はい、なんとすごく丁寧に包装していただけて、こんな感じに仕上げてます。あ、リボンの色が可愛いですね。まあね、これでちょっとね、あのプレゼントを買ってきたので、今からね、実家に帰ってちょっとそのプレゼントをお渡しして、お母さんがね、結構 YouTube 出るの初だし、ちょっとどんなリアクションを取るのかとか楽しみなんで、ちょっとね、今からそれを撮っていきたいと思います。では今から実家に行っていきたいと思います。おい、ちょっとね、あの先ほども言いましたが買ってきました。ちょうどさっき六本木に用があったので、その後ヒルズのね、エストネーションの中のコムデギャルソンで買ってきました。こちらですね、今実家です。ちなみに、はい、T シャツなんですよ。ちなみにで、僕も色違い買って、すごくね、プレゼントにおすすめの商品なんで、あのちょうどいいなと思って動画を回してるんですよね。この黒い T シャツを買ったんですよ。こちらですね、はい、まあ、これ無地じゃないですか。すごい着やすい T シャツなんで、一応ギャルソンシャツのラインですね。はい、ギャルソンシャツのラインになります。でこれ無地の T シャツなんですけど、フロント無地なんですけど、裏のここにコムデギャルソンシャツとプリントがされております。で、着やすい感じの素材感のコットン 100% の T シャツですね。これ多分この首裏に今書いてあるんですけど、今この裏にプリントされてるんですけれども、多分前のシーズンとか、まあその前だったり、この裾元だったりとか、いろんなところにプリントされてる場所が変わってリリースされてた気がします。あとボディの色が違ったりとか、まあ今回はちょっとお母さんは白色を買ってきて、僕は黒を買ってきました。メンズのサイズなんで、お母さんは、僕のお母さんは別にそんなにめちゃめちゃ大きかったり、めちゃめちゃ体型が変わってるわけではないので、一応150センチぐらいだよね、お母さん。いや、そんなないな。もう華奢な感じなんで、どちらかというとお母さんは。なんで、まあ普通にメンズの XS で買ってきました。若干大きめぐらいです、これってサイズ感的には。なんかあの店員さんにもお伺いしたんですけれども、まあ僕で M サイズでゆとりを持って着れるんじゃないかと、はい、言われて、まあ僕も合わせてみて M ぐらいじゃないかなっていうところで M を買わせていただきました。はい、ちょっとね、じゃあ僕が先に M サイズ着て待ってようかなと思うんで、今からちょっと着替えたいと思います。はい、はい、今着てみました。これで M サイズですね。こんな感じです、 M サイズで。わ、三脚便利だな。今家にある三脚を使ってるんですよ、実家の。で、こう裏後ろで、この後ろのこの部分に、難しいな、映ってるかな、はい、あ、映ってますね。ここにコムデギャルソンシャツって書いてある感じです。まあすごく着やすい T シャツですよね。こんなの着れないよってならないのがプレゼントの鉄則だと僕は思ってるんで、一旦これをね、ちょっと買ってきて、僕はこの黒の M でちょうどいい感じで、まあ着やすく、まあちょっと首が詰まってるかなっていう感じの形ですかね、 T シャツにしては。うん、まあでも着やすくて、本当にインナーでも使えるし、夏1枚で着てもまあね、ここにポイントがあるのでいいんじゃないかなって感じの T シャツです。はい、僕176センチ普通体型って感じなんで、まあ、それで M サイズでちょうどいい感じですね。いいな、実家は広くて、実家は広くていいな。はい、まあ、というところでね、お母さんは白の XS を買ってきたんですよ。まあこんなのちょっとまだ開けられないんで、さすがにちょっとまだ見れないんですが、お母さんは白の XS を買ってきたんで、多分見た感じ XS で結構ちっちゃそうだったので、まあお母さんは XS でいいんじゃないかなと思うので、ちょっとね、お母さんを待って XS をちょっと見して、なんか着れるんだったら着てもらったりして、ちょっとね、着てもらえたらいいと思います。ということでね、コムデギャルソンシャツって何なのって人に関してちょっとだけご説明すると、まあ、コムデギャルソンまでは川久保玲さんがねやってるブランドということで、僕が前ご紹介しているブランド紹介の動画もあるんで、そちらも見ていただきたいんですけれども、よかったらギャルソンシャツって、まあ割と多分コムデギャルソンっていっぱいラインがあるんですよ。コムデギャルソン、オムプルス、オム、まあ、ギャルソンシャツ、まあ、プレイだったりとか、まあいろんなラインがあるんですけれども、その中でも割とちょっとね、多分高めなラインですね。金額だけで見ていくとちょっと高めのラインだと思います。その中で、全ての中で、まあ一番安いのがプレイだとしたら、まあ割と
プリウスが一番高いとしても、まあ、シャツも負けず劣らず結構するんじゃないかなというラインになります。まあ物によりけりなんで何とも言えないんですけどね。ただ あんまりめちゃめちゃお安いラインではないです。シャツはコムデギャルソンのシャツコレクションのラインって感じなんですよ。コレクションラインに近いというか、実際コレクションもやってるんですよ。それぐらいその本格的に取り組んでて、デザイナーが本人自身、川久保さん自身がやっているようなブランドなんで、かなり人気もあり知名度もある、まあ、ギャルソンの中でも主力ラインみたいなラインになります。はい。でそこのね、今回はちょっと T シャツをね、これなんですけど買わせていただいた形になります。母の日ということでちょっとね、はい、買わせていただいて、一応9600円かな1枚。うん。でなんか他の色もありましたね。グレーもありました。あと、うん、その六本木ヒルズのエストネーションのギャルソンの中にはグレーもあったので、ぜひよかったら見てみてください。 XS から L までお湯があるとのことなので、まあ L 見たらちょっとかなり大きかったので、僕はジャストメイで着たいなと思ったので M サイズを買いましたが、まあオーバーサイズで着たいって方は L でもいいと思います。まあ L ぐらいがむしろオーバーサイズで着たいんだったらいいんじゃないかなっていう、結構身幅も取られてて、でちょっと着丈も結構長くなっちゃうなと思ったんで M を買わせていただきました。結構ギャルソンシャツに関しては水色のストライプ、ブルーストライプみたいな、あの柄が一番有名ですね。ストライプの上にアートを乗せてシャツを作ったりとか、まあ、ジャケット作ったりとかいろいろやられてるブランドなので、あのストライプがギャルソンシャツって言っても過言じゃないですね。ストールとかもありますし、まあもちろんシャツがすごく多いんですけど、 T シャツとかもあるんで、まあこういう風にね、まあこういうのじゃなくて普通に本当ストライプでギャルソンっぽい、ギャルソンシャツっぽい T シャツとかもあるんで、まあ そちらだとちょっとお値段は高くなったりするんですけれども、まあ気になる方はちょっとね見てみてください。それではちょっとお母さんが帰ってくる前に時間があるんで、ちょっと待とうと思います。はい。ほらお母さんですちょっと今モザイクかかってると思うんでね、わかんないと思うんですけどお母さんですね。おいくつですか？35やべえやつだちょっとまあ、いや今日なんで来たかっていうと、まあ、何も伝えてないんですよまだ。まあね、ほら昨日母の日だったじゃん。この母の日のちょっとプレゼントを買ってきたのよ、はい、そう、それを渡すっていうちょっと動画にしようと思うんですよね。いやちょっとそれがあっちにあるんでちょっとできますね。それっぽいやろほらそれっぽいでしょ、ほらそれっぽいやろ、ほらほら、あ、これさっきのこれですね。はい、はい、これありがとうございます。あ、全然全然、ちょっとほら開けてみ、これでもギャルソンとか着たことないもんね絶対ね、お母さん。でもそんな着れないようなやつじゃないんだよ。なんかそのギャルソンって言ったらやっぱ奇抜なイメージあるじゃん。そういうのじゃないんだよ。これからの季節に使えるようなね、いい感じのやつですよね。はい。Tシャツなんですよ。真っ白。真っ白の Tシャツなんですよ。それだけね、変わってるんですよ。その真っ白なんだけど、ほら、ここに、ここまでギャルソンシャツって入ってて、そうそう、あ、ミシグル着てるのね。そんな感じで。え、XS? そう、いや、メンズなんだよ、これ。だから XS でちょうどいいって言われて、そう、ほら実はほらこれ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 、あ、お揃いです。そうそう、一緒なんよこれ。だからなんかいいなと思ってそれを見てて今日、しかも T シャツだったらこれだったら着れるでしょ、無地だし、パジャマで。いやいやこれ1万円ぐらいするんだよ、だってそう1万円ぐらいですね。 T シャツにしてはちょっと高いよね、やっぱりね。 ありがとうございます。いや全然とんでもないです。でちょっと着替えてきてもらいます。いやいやでもほら、ここまでかモザイクやから、ここまでモザイクやからここで足着替えてくれるみたいなんで大きい、あ、よかった、 XS で。いやでもまあ全然、まあ、まあ全然ほらどうも、ほら、まあ、モザイクはちゃんとかかってると思うからほらほら、真っ白だよね、はい、でちょっと後ろ向いてここに、こうやって、あ、髪の毛ちょうどいいね、はい、ここもほら、これもほらねちょっと見にくいか、まあ、ここに入ってるやつなん で着心地も結構いいよね。ああ、そうだね、うん、厚地で、厚地ってこともない、そんなこともなんか、でも着やすいよね。身長何センチ？152、うん、152センチの痩せ型でこれな感じなんでまあでも全然着れてる感じなんで、まあだから女性のプレゼントとしてもまあ使えるものなんで、僕は M 着てますけど M でぴったりって感じなんで、まあ余裕持ってきた人は L でいいし、お母さんみたいな感じの体型の女性だったらもう XS で十分だよね多分、はい、160ぐらいの人で S にしてみても、まあでもまあそれでも大きい、まあでもゆとり合ってきたい人はそれでいいんじゃないかなっていう感じですかね。それでちょっと袖がちょっと短めなんで、まあ、それがちょっと気になる人とかはそれでもいいかもしれないけど、お母さんとかもねこんな感じなんで、嬉しいですか嬉しいですかでも使えるからいいでしょこれ、はい、なんか全然使えないもんもらえるでしょ。そうですね全部言われるがままの、はい、あ結構でもいい感じでしょ、うん、そんなことない、はい、いや白い T シャツね割と使い回し効くから、うん、そう、割とっていうかもう一番効くと思うんで、はい、着るでしょだって、はい、着ます、着させていただきます、まあ、ありがとうございます、まあ、こんな感じなんでうちの母でした、はい
あ、いつもありがとうございますということで、まあ、ちょっと今別々でいつもお世話してますあ、はい、すいませんこんな感じなんで、まあね、いつもファッション系の動画上げておりますけど、まあ、今日ちょっと変わった動画でしたけど、まあ、こういう感じでね、ぜひよかったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう設置します。どうも中村です。最後まで動画を見ていただいてありがとうございます。これからもファッション系の動画を投稿していきますので、チャンネル登録と高評価何卒よろしくお願いいたします。あとインスタグラムもやっております。概要欄にリンクが貼ってありますので、そちらからぜひフォローの方お願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。失礼いたします。